お疲れ様でした。お疲れ様でした。お願いします。今日はしっかり保湿していくので、この成分ですね、スプレータイプのものを全体に振りかけて、はい、で、クリームタイプのものを全体に、全体じゃないです、毛先に塗りますます。はい。普段はなんかオイル使ってるって言ってましたけど、日中こう気になったりしませんか？気になる。何を？なんかすぐ乾いちゃう、乾燥してきちゃう。ああ、まあ日中は、怖いから言うんですけど、まとまりがだんだんなくなってきちゃうかな、なんて。乾燥が原因なのか。水分がもう少し含まれてた方がオーラさんの場合はいいのかな。水で濡らすんですよ。今日使ったのすごい浸透しやすいスプレータイプのやつ最初に使ったんですけど、しっかりね、こう保湿してあげて水分が逃げ出さないようにしてあげることに大切なんですね。化粧水と乳液みたいな感じなんですけど、僕はよく髪の毛を食パンに例えるんですけど、食パン面白いですね。そう、通常の状態が生の食パンだとしたら、だんだん乾燥してトーストみたいになっているので、でそこにこう、オイルタイプちょっと浸透しにくいんですけど、あ、そうなんですか。それがこうピーナッツバターとかそういうものだとして、あんまりこう表面に塗って滑らかにはなるけど中に入ってくれないじゃないですか。でそれがそのこっちだとバターとかマーガリンですぐにこう浸透してくれる。でその2つをこうポッとテーブルの上にずっと置いといたら、多分バターマーガリンじゃなくてピーナッツバターって、ちょっと間違えました、はい、ピーナッツバターの方が先に乾いちゃうと思うんですよ。なんかずっとしっとりしてるイメージありますね。しっとりとかヘネヘネしちゃうんですけど、マーガリンとかの方。ああそうですね、そうああいう風にギュッと閉じ込めてあげた方がしっとりした状態も長持ちできるんですよね。感覚的なお話なんですけど、はい、あんまりこう詳しい話するよりも分かりやすいかな。そうですね、あんまり詳しくないから髪のこと分からないと思う。そういう状態を作ってあげる方がオーラさんには合ってるのかな。なんかちょっとストレスに感じるようだったら、パサパサする状態が、バターの方がいいってこと。バターの方がいいですよ。ちょっとカサカサした髪の状態ってやっぱりもろいんですよ。もろいの？もろいんです。そうですね、パスタとかうどんとか麺類、乾いた状態だとパキパキ折れますよ。あ、折れますね。でも水分含んで冷えた状態だと、まあ折れるっていうよりはふにゃって曲がって、そうですね、言われてみれば本当に物理的なんですけど、はい、まあ、やっぱりこうショックを吸収してくれるわけじゃないですか、あれって、うん、本当同じで成分含んだ状態の方が髪傷みにくいです。そうなんだ。水分か、知らなかった。それはね、ぜひちょっと一回試していただきたいんですよね。そんな変わるんですか？変わりますよ。乾き上がりがまずやっぱりちょっとこの辺を触っていただくと、あ、サラサラ、オイルつけるときも、まあ、結構サラサラになると思うんですけど、これはもうしっかり中に入ってる状態なので、これは保たれますね。その日一日やりやすくなると思います。これはどうやってつければいいの？全体にパパッと、そう、スプレーは振りかけてあげて、クリームはさっきの毛先になじませてあげるだけで、そんなに揉み込んだりしないで勝手にスープ入っていって、ちっちゃい粒に、乾かす前につけるとか、乾かす前につけてやってください。ちょっと気になった時とかに付け足してあげるのもいいんですけど、おそらくオーラさんの髪の毛だったら朝つけるだけで大丈夫です。朝って濡らします？髪の毛。ちなみに皆さん、あ、濡ら、ちょっと切ってパッつって、それをこのスプレーでやってあげてください。あ、なるほど。そしたら大丈夫です。夜はしっかりクリームを使って乾かして、ちょっと
ってみません？使ってみましょうかね。うん、やってみよう、うん、せっかく勧めてくれたし、あと用意しておきますね。はい、お願いします。